まあまあです。やった。はい、終着点の先まで行きました。こんな感じです。今時間が1時12分で、これから山を降ります。で、ヤマメは、6匹、6本ですね、6。なので食料調達できました。やった。これはでかい。尺あるかもしれません。